電鉄をご紹介いたします。列車からは摩周湖をご覧いただくことはできませんが、摩周湖の中にある小さな中島はカムイ諸島と呼ばれております。遠い昔、北海道のある地方に激しい戦いが起こり、村長一族は殺されてしまいました。そして一人の老婆が殺された息子の忘れがたみの孫を連れて逃げました。老婆と孫は野山をさまよい歩きましたが、いつしか老婆は連れていたはずの孫を見失ってしまいました。悲しみに暮れ疲れ果てた老婆は摩周湖のほとりにたどり着き、カムイヌプリ摩周岳に一夜の宿を頼みました。カムイヌプリはいつまでもやってといたわりの声をかけると、老婆を島に変えてしまいました。その島が湖の中に浮かぶ小さな島、カムイッシュ、神の老婆という意味でございますが、その摩周湖に霧が多いのは、その島に姿を変えた老婆が孫を思って泣くからだと言われております。摩周湖といえば霧が有名でございます。晴れている摩周湖はめったに見えないので、もし見えたなら人生の幸運を使い切ってしまうということで、婚期が遅れる、また出世を逃すなんていう言い伝えもございます。この摩周湖にちなんだ歌に霧の摩周湖がございます。少々ご紹介をさせていただきます。霧に抱かれて静かに眠る、星も見えない湖一人、ちぎれた愛の思い出さえも映さぬ水に溢れる涙、君あなたの名前を呼べば、こだま切ない摩周湖の夜、北の最果て摩周湖の夜、またしても音程が外れてしまいましたが、ご清聴ありがとうございました。私の歌では摩周湖の霧はずっと晴れないのではないかと思ってしまいますが、列車はまもなく次の停車駅摩周に到着いたします。